インター FMK ジェネレーションのお聞きの皆さん、古谷さん、こんばんは、エイピンクです。さあ、お待たせいたしました。エイピンクミニコーナーです。いよいよ8月4日、もうすぐですね。東京品川のステラボールで初のショーケースライブを開催。そしてこの秋日本デビューが予定されておりますガールズグループ エイピンク。今韓国で一番勢いのあるガールズグループですよね。チョロン、ボミ、ウンジ、ナウン、ナムジュ、ハヨンの6人で構成されます。2011年4月に韓国でデビューした彼女たちエイピンク。この番組では1分間による自己紹介でエイピンクのみんなを知ってもらおうという企画をお届けしておりますが、今週で3人目。さあ一体誰が登場するでしょうか？こんばんは、私はエイピンクのボミです。私の家族は母、父、弟、姉、5人です。私が一番好きな食べ物は海産物です。海産物の中でイカとかタコ、はい、タコが一番ね好き。私の趣味は映画を見ることです。私が最近見たことの中で一番面白く見た映画はハーブです。日本の皆さん、日本のファン、本当に会いたかったんです。皆さんは会いたくないですか？会いたいですか？ありがとうございます。네 여러분.はい。1分5秒でした。今週ボミさん登場していただきましたが、何がすごいって日本語でずっと話してくれましたけれども、この収録の時もですね、ずっと僕に日本語で話しかけてくれていたんですね。ですからショーケースの時本当に楽しみです。バラエティ番組で相当鍛えられてるんでしょうか。彼女は本当におしゃべりが面白いです。ボミスさんすごいキャラクターの持ち主ですよ。楽しみですね。ではそんな彼女のおすすめの曲聞いてみましょうか。저는 에이핑크の曲の中で데뷔曲몰라요가 가장 좋다고 생각합니다. 네. 처음 데뷔했을 때 곡이라서 그런지 저는 뭔가 다른 곡들보다는 더 애정이 많이 가는 것 같습니다. 네, 니혼노 미나상 에이핑크의 몰라요. 탁상 聴いてください. 아이시테루요.